でもね、今ですね、私は伊丹空港にいるわけでございますけど、今6時40分、早朝でございます。冬ですしね、寒いということなんですけど、頑張っておきました。はい、それで今回どこに行くのかと言いますと、まあ伊丹空港は成田空港に行って、成田空港からソウル、韓国ね、行く予定でございます。関西から、まあ、韓国に行くので、多分東京経由する人って多分ほとんどいないと思うんですよね。ですけど、まあ今回 ANA の特典航空券取ったんで、まあ、そういったねちょっと無駄なルート、無料で国内線つけることができるので、成田経由で、まあ、アシアナ航空のエアバス380乗りたくてね、そんな感じで撮ったんですけども、まあ、今回は、まあ、国内線レビューということでしたいと思っております。以前ね成田空港から伊丹空港までってね、国際線機材、まあ、JAL とか結構ね紹介したんですけども、まあ、ANA もねなんか同じような運用をしておりまして、成田便に関しては一部ね ANA 国内線にもかかわらずね国際線機材ね使われてるんですよね。今回も国際線だとビジネスクラス扱いの、ね、席をね普通席として取ることがおそらくできてると思うので、こう蜂の巣みたいになってたんですよね、座席指定するときに。だから多分なってると思います。なので今回はそこのね、まあ、レビューをねちょっとできればなみたいな感じで思っております。まあ、とりあえずもう寒いんでね、今回は国際線乗り継ぎということで、結構でっかい荷物もあります。あそこいつも混んでるんですよね。だから早めに行って荷物預けて、もうソウルまでねこの荷物はバンと送っちゃいたいと思います。ではね中に入って手続きしましょう。レーンはね混んでるんですけど、スターアライアンスゴールド、まあ、SFC のレーンに関してはそこまで混んでない。結構ねあそこの時間帯だとこっちの方がむしろ混んでる時もあるんですけど、今回普通のお客さんが多いですよね。はい、搭乗券無事ねもらえてサクッと終えることができました。まあ、朝の伊丹空港はこんな感じで、まあ、今日はちょっと喉やかですね。あれ今日何曜だっけ。あ、今日火曜日か。あ、はい、というわけで全然曜日感覚はないんですけども、今日は火曜日らしいです。まあ、それでね、横の人とかはね結構ねフランクフルトとかワシントンとかね、おおみたいなね、これから行くぞみたいなね感じが伝わってきましたけど、私は韓国ソウル、まあ、それでもねやっぱり海外なんでちょっとテンション上がってきました。とりあえずはまあ成田に今回行くって感じですね。では、ね、今から荷物検査を置いて整形エリア内に入りたいと思います。荷物検査は、ね、厳しくてめっちゃなんか引っかかったんですけど、はい、というわけでとりあえずラウンジにやってきました。青汁ね。あ、でも前回飲んだ時よりはちょっと慣れましたね。なんか今座席見てるんですけど、こんな感じになってまして、今回はここの 8E という座席になります。うん、こういった蜂の巣の座席になっているのは国際線ビジネスクラスの証拠ですね。後ろは普通席、まあ、エコノミークラスですね、国際線でいうと。ただ ANA に関してはもう全部ビジネスも同じでございます、料金がね。サービスもまあ一緒です。ただ座席がまあ国際線機材なんで広いという、ね、風なものになっております。残念ながらね窓側取れなかったんで真ん中席となります。一斉でゲートの前に来ました。5番ゲートが出発となりまして、今回 NH の2176便成田7時50分出発でございます。はい、それで今回の機体なんですけども、発車となりましてやっと日が出てきたような感じとなりまして、まあまあまだ冬ですね。それで今一生懸命作業されている方もいらっしゃってとても楽しそうでございます。まあ、今回はこちらで向かいます。まあ、後方に関しては結構空いてましたね。なんで多分満席はないと思いますけど、まあ、ビジネスクラスの席に関してはもういっぱいだったんで、まあ、知ってる人は知ってるみたいなね飛行機となりますね。多くの人がこれで成田に行って、そこからまた本当に国際線乗ってね、いろいろ世界各国に行くんだと思います。ではここでもうちょっと待っておきたいと思います。優先搭乗始まりましたので今から機内に入りたいと思います。ありがとうございます。今回はこれ
ファーストクラスだよな。ファーストクラスもあるのか。着きました。今回は 8P という座席になります。あ、それでね、今回あれですね、ファーストクラスの機材あるということは、ボーイング777-300ですね。あの、私がニューヨークまで行ったやつです。はい、おいいですね。はい、こんだけ足が伸ばせて、まあ、フラットに、ね、することができました。ここはビジネスクラスの座席となります。で、おそらくファーストクラスはプレミアムクラスになるのかな。8席しかないんですけども、うん、いやできればね、ファーストクラスだったらプレミアムクラス空いてるのであればやりたかったんですけどね、まさかボーイング777の座席300ER ということで、はい、まあ、これでね、あの1時間なんですけど成田で向かいたいと思います。いや、これ普通席ですからね、めちゃめちゃお得ですよねまあ、だからなんだって、いやでもね、嬉しいですよね。普通席よりも、ね、2倍ぐらいの座席のスペースありますね、うん、いや、これいいっす。飛行機が動き始めました。まあ、ちょっとバタバタね、あの、してたんですけど、まあ、それでも定刻通りの、まあ、出発というふうになりますね。まあ、そのバタバタお込みでもこの時間帯ね、を考慮、動き出してるんでしょうね。はい、というわけでこれで成田空港に行きたいと思います。今日モスターライアンセンター ANA 成田行き2176便をご利用いただきありがとうございます。この飛行機は ANA 成田エアコンクガルーダインドネシア航空、フィリピン航空、ベトナム航空、スターライアンスパートナーとの航路知らせでございます。機長は小川、飛行機はチーフパートナー遠藤を含め数名の飛行機乗務員が乗務しております。ご用がありましたら遠慮なく客室乗務員にお知らせください。ただいまから機長用設備をご案内いたします。皆様ご覧ください。Good morning, ladies and gentlemen. Welcome aboard ANA, a member of Star Alliance Flight 21764, Narita. ご搭乗ありがとうございます。Welcome aboard. これより機内の安全についてご案内します。May we have your attention for the following safety instructions?Please place your baggage in the overhead compartment or under the seat in front of you. 立ち上がりすぐに飛行機から離れてください。Move away from the aircraft immediately. If you have any questions, please contact the cabin attendant.しました。結構慌ただしくて、すぐにもう安全ビデオなし流して飛んでる途中にアナウンスもう離陸しますみたいなので、本当にもうギリギリのフライトだなっていうふうに思いました。それでね、あの、こちら普通席なんですけども、アナウンスではもうビジネスクラスで座ってるお客さんはね、あの、荷物はみ出ないように気をつけてくださいみたいな、ね、アナウンスがありまして、 JAL もそうだったんですけども、ね、国内線でもちゃんとね、ビジネスクラスの機材っていうふうにアナウンスしてますね。で、案の定こんな風に荷物が出てきたんで、結構この飛行機はこう荷物が出てくる、ね、あの、離陸の時にここに収納してるだけでは楽なんですけどもね、機材によってはね、あの、ここに置けない時もあるんですけども、でもこうどうしてもやっぱり離陸の時に、あの、こうなっちゃうんで、そこから荷物が落ちてくるみたいなね、あの、ことが結構あるんで、まあ、これ乗られる際はちょっと気をつけてみてください。
ットにすることができます。あの CA の人に見られて恥ずかしいです。顔真っ赤じゃないかな。誰もこんなことしてる人はいないんですけど、まあぜひとも、ね、興味ある人はしてみてください。いい機会です。普通席ですからね、これがね。おなじみのナビタイムで、ね、いただきます。今回アップルジュースしました。最近昔は結構コーヒーとか頼んでたんですけど、今はアップルジュースはうまいかな。とても朝にいい感じです。皆様、当機は最終の着陸態勢に入りました。シートベルトをお確かめください。まもなくしたら到着となります。成田空港に行く場合だと、こう房総半島をぐるっと回ってから行くような、ね、ルートになるんですね。到着しました。あっという間の国際線ビジネスクラス1時間でしたね。でもやっぱいいっすね、この個室感。1時間でもありがたいです、ここに座れるのであれば。空港に到着いたしました。私はまあ国際線乗り継ぎとなりますので、まあ、ここは国際線乗り継ぎに行ってもいいんですけども、ちょっと時間があるので一回普通に出ようかと思って、まずあのポストに、ね、あの投函するのの、ね、手紙を忘れてたんで、ちょっとそのためにも制限エリア内にはポストは多分ないと思うんで、まあ、この動画面白かった、役に立ったという人はぜひとも高評価チャンネル登録お願いします。またツイッター、インスタグラム、ブログやってますので、フォローチェックしていただけ非常に嬉しいです。まあ、こんな感じで、ね、今回はもうボーイング777であの伊丹から成田にあのビジネスクラスで、そこを普通席としてあの来てみたという動画でございました。いやー、よかったです。快適でした。朝眠たい時にありがたいですね。というわけで終わります。それでは。